そんなわけで今日もね、20曲ばかり用意をしています。全部できるかどうか分かりませんが、皆さんもいつもより多めの辛抱を持って上手に歌うより、正しく歌うより、みんなで大きな声で楽しくおおらかに歌ってください。6月大正村始まります。